ギリギリで。心配より分かんないですね、試合出すぎて。あの、なんか、中学とかが、これ、どっかで寄ってきたんだろうな、みたいな。ああいうのが大変だよね。かわいいスポーツも落としながらもうマジポイント欲しいですよ。ルールブックいらないまあ、よっぽどじゃないかあさってですか。あさってはいらっしゃい。あの、あれ優勝できないですか。マジですか。あさこ通ったわ。高くはないけど人数が結構あれネットだ。ボールの効果はいいよ。ちょっと優勝は勢いでなんかちょっと頑張る中でちょっと前半ぐらいの中でちょっと割と見えない、はい、集まってる。青の出てない。しかもなんかほら ATP とかってあそこベンツのマットとかで塞がれてるから絶対通せないし、なんかネットが下が角材の下が緩んでとろけて外下を当てるから佐藤翔吾さんあ、どこ出たの。ああ、一回も全部が入れますこの辺だといいんじゃないですか。1個目はでも、山崎勝也どうして仕事だよね。あの、平松なんかもね、そういうそれ勝ったらでも、勝ったら飲めるまでいっぱいいただけるって。山のきつい手のくらい2個目が一番きつくて、5目と3目が決勝行きました。だって上に石坂君とか、あと気温が多かったですよ。上に固まってますから。話しかないと、だいたいみんな。シーズンの出る試合が全部一緒だからみんな移動してるみたいな。いや、マジで、これマジで。あ、そうなんですか。ちょっと頑張ったら指定打ち込んだけど。マジで。忙しい、忙しい。なんか、このレモンコンセント自分のところが。そのままこのカウントあボールこっちで
もう着いたから。
Thank you.
よし。Thank you.
Thank you.
うん。